の間の事故の話聞いた？それで状況は？トラックにはねられ即死だったようです。普通の事故に見えるけど、俺たちが呼ばれたってことは。はねられたサラリーマンの首が布に包まれて。てるてる坊主。君が作ったんですか？鏡の向こうに何かいる。事故で死んだ人の最後の書き込みは、誰か一緒に死んでよ。逃げろって言ったでしょ。助けて。ナナミ連れてきたぞ。追い詰めましたよ。ここそ逃がさねえぞ。闇より出て闇より黒く、その汚れをみそぎ払え。